わけですので、リムル様。おいおい、というわけで、俺は仲間を。なんだ、私と遊びたいのか。おい、本気を出すんなら早くしろ。蹴りをつける。蹴りをつける。一段と終わりましたね。だから僕も蹴りをつける。一段とフレブレイケツから言ってダッセーな。勝負あったな。やろうとには覚悟しとけ。
蹴りをつける。一段とフレグレイ最初からお前らに勝ち目などなかった。